ちゃこんにちは、さゆたかさん、はい、ちょっともうかなり早いですが、早いなあ、いつも、あの順位予想よりも早いですが、今日やることは。いやでも順位予想してるからな、はい、あの順位予想をするよりもさらに後のことを今日は予想という。あ、なるほどね、はいはいはい、なんですが2004年、順調にいけば FA 新規獲得見込みの選手たちを、はい、今日はちょっとピックアップ見たいと思います。そうだ、ね、でちょっと読み上げた方がいいよ。あ、そうですね、最初、はいはい、まず阪神は青柳投手、それから坂本誠志郎投手、から大山選手、糸原選手、原口選手、はい、で DeNA は京田選手、佐野選手、はい、巨人は高梨投手、大城選手、重信選手、はい、ヤクルトは高梨投手、小川投手、はい、中日は岡田俊也投手、福谷投手、木下捕手、はい、でオリックスは平野投手、はい、でロッテは美馬投手、西野投手、ソフトバンクは有原投手、石川投手、甲斐捕手、牧原選手、で楽天は酒井選手と田中和樹選手、で西武は増田投手、で日本ハムは、玉井選手、石井選手、江越選手という、はい、メンバーになっております。はい、で、まあ、その中で広島がいないんだね。カブいないですね。 FA 取るのかな。去年はね、西川龍馬選手でしたけれど、まあ、去年というか一昨年で取ってるんだけど1年間保留したからね、はい、うん、カブいないですね、確かに。そうだね、はい、まず阪神から、はい、ね、阪神の球団から手を挙げてどっか行くっていうのは、うん、なかなかちょっと考えられないよね。そうですね、想像できないですね。想像できないし、強いチームでいてその中心選手たちばっかりだからね、うん、だからまあ可能性があるとしたら青柳も出ないだろう。ただドームで投げたいかな、雨関係ない。あ、そうですね、もうね、雨柳さん、うん、その手を挙げる他球団の評価を聞いてみたいですっていう手を挙げそうかなっていうところですか、青柳投手は。まあ、そうだな、うーん、まあ、今年にもかけてるだろうしな。まあそうか、うん、まあ、ドームで投げたいですいやいや、まあ、それは冗談として、はい、で坂本もそうなんだよね、キャッチャー FA、うん、で坂本が手を挙げられるとやっぱこれまた阪神大変なことになるしさ。そうですよ、うん、引き止めですよ、うん、でもね、今年の扱われ方によっては、うん、やっぱね、自信もあるだろうし。そうですよ、手を挙げる可能性だってあるという、ね、で、挙げたら他球団は絶対に行くでしょうしね。いや、欲しいだろうな、うん、大山これはどうなんですか。一応単年契約にしたんですよ、ね、大山はね、阪神の顔だしね、それなりにお金は積んでくれると思うよ、阪神は。もちろんそうですよね、うん、で、優勝した時に日本一取った、うん、その時の4番だしさ、はい、まあ、それなりのことは多分阪神だったらしてくれると思うよ。ですよね、だからなんかこう動きそうもないよね、まあ、昨シーズンのオフ契約の時に球団からは複数年だったんですけど、はい、本人は単年でっていう、まあ、FA っていう、まあまあそうだよね、どこが不正ってのことは、うん、でもそうやって言うとさ、うん、FA 宣言しそうな感じもしないでもないな。ちょっぴっと、もしくはその評価をさらに上げてもらう。そうだね、っていうこともまあいろいろ考えつつのだったのかなっていう、はい、まあ、糸原、原口は多分しないかなっていうのはですか、ね、例えばレギュラーで自分出たいとか代打とかではなくて、うん、まあそうだな。でも糸原の場合だったらレギュラーじゃない時期が2年続くでしょう、はい、まあ、そうなってくるとやっぱもう厳しくなってきてるよね。そうか、うん、で原口は代打要員だし多分残ると思うんだよね。うん、じゃあ DeNA、まあ、ここ京田選手と佐野選手ですけれども、まあでも京田が手を挙げてじゃあどっか欲しいかっていうとさ、うん、ちょっと厳しい状況になるよね、うん、そうですね、まあ、中日でずっとショートでレギュラーで FA で手を挙げましたって言ったら話は別だけど、うん、まあ、DeNA 行ってやっぱりレギュラー取れなくてみたいな、うん、そんな感じだよね、はい、だからなかなかちょっと厳しいかなっていうような感じがするよね。そうですね、はい、とあと佐野選手は、佐野はね、今年次第じゃないの。今年次第、やっぱそろそろなんかこうポジションがなくなってくるぞと思えば、うん、移籍する可能性があるよね。これ今シーズンはポジション争いとしては厳しくなってきそうですか、うん、去年。いや、まだ佐野の力っていうのは俺は必要だと思うんだけども、例えば梶原がいたりだとか、うん、まあ、桑原もいるよね、はい、関根もいる、うん、でオースティンが入ってくる。そうだ、で渡来を外野で使うっていう風になってくると、やっぱ若手の成長とともに追いやられるというかさ、うん、そういう存在を感じるとしたらここで出といた方が
まあ、ポジションは確保できるかなみたいな、はい、そういうことを考えると FA する可能性は強いよね。まあ、あと去年代打を送られるっていうことももうあったけども ね, ましたよね。もまあ状態が悪かったからね送られたっていうこともあるけども、うん、あんまりファーストと外野を併用するっていうことは今年の場合はおそらく多分しないと思うんだよ首脳陣も、はい、うん、まあ一つのポジションでっていうことをね、うん、打つことに専念してもらおうっていうことでやると思うんだけども、はい、まあ、どのぐらいの数字が残せるかどうかはね、うん、ただ優秀な若手もね育ちつつあるんで、はい、だからそれとの兼ね合いがあるかなっていう、うん、まあ、そんな感じがするよね。じゃあ手を挙げる出る可能性もあると、うん、お、さあ続いて巨人ですけれども、はい、高梨は多分ないかな、残りそう、うん、宣言しなさそう、まあ、今年だけどね、はい、今年の使われ方だけどもさ、うん、まあね、体勢が変わりましたからね、上の、うん、そうだね、と重信選手は重信も出れないでしょう、まあ、まあそっか、うん、出ない方がいいと思うよ、うん、多分 YouTube もやってるしいや巨人でいた方がいいと思う、ああそっか、ってなるとやっぱ一番の大物っていうのは大城選手、大城な、で単年契約だったんですよね去年、うんうん、多分出ないと思うけどな、出ないと思いますよね。でも出るとしたらソフトバンクに行くかなっていうような感じがするけどね行くとしたらねなるほど、そのお金用意して欲しがるのはやっぱソフトバンク、まあそうだな、でも打てるキャッチャーだからね、だし、うん、巨人が離さないと思うんですよ、ね、いや離したら大変だよ、ですよね、うん、大変だと思うから、まあ、全力で止めに来るとも思うけどね、ただね手を挙げるっていうのは評価を聞いてみたいっていうのは、まあまあそうだね、するかもしれないと、うん、まあ、可能性は残されているという単年という意味ではね、はいはい、さあヤクルトですけれども、はい、高梨投手、小川投手、うん、ここら辺はすんなり残るかなっていう感じがするよね、うん、ヤクルトに残る、うん、そうだね、手も上げずに、うん、まあ、手上げるかも分からないけど手上げて残留っていう、あ、まあ、そういう2人かなっていうのは思うけどね。さあ中日ですけれども、うん、岡田投手、福谷投手、これは2ピッチャー、はい、ここは、まあ、ここら辺は、うん、上げれないと思う、上げれない、うん、やっぱ取り手という意味ではちょっと薄いかなっていう感じがする、うん、で木下、はい、キャッチャーのね半年にしましたね契約、うん、これは他の兼ね合いがあるよね、まあ、大城だとか、まあ後で出てくる甲斐も FA なんだよね、うん、だからその兼ね合いで上げたら危険なことになる可能性もあるよね、うん、取ってくれないという、はい、だからここは様子見ながらじゃないかなっていう、だ1年間自分で取材をしながらみたいな大城お前どうすんのみたいな自力で取っていくんですね情報を、交流戦では彼はお前 FA で取ったらどうすんのみたいないや、まあ、そういう可能性が強いよね。いやだから去年のオフに複数年断ってその自ら単年にしたっていうのがファンはちょっとざわっとしていて出るのかなっていう、だからまあ、例えばさキャッチャーとしたら甲斐がトップ、うん、キャッチャーとしてはね、はい、でもキャッチャーとしてバッティングも兼ね備えてるっていうことを考えると大城、うん、ね、その3番手でしょ、はい、結局木下ってこう様子見ないとさ、そうか、キャッチャー3人も動く FA なんてあんまりないと思うんだよ、聞いたことないですもんね、うん、だからここら辺は甲斐選手、大城選手がどういう動きをするかっていうのを木下選手は見つつと、いや見といた方がいいと思う、情報を取った方がいいと思う、まあ、変にいきなり手を挙げちゃうとまずいことになるかも、ね、それ遺恨を残すようなことになるかもわからない、ね、そうですね、うん、でオリックスはもうベテラン、大ベテラン平野投手、まあ、平野は残る、ね、うん、な気がします、うん、さあロッテ、三馬投手と西野投手、まあ、三馬は今年の状態はあるけども、うん、FA でロッテに移籍してるからね、楽天から、はい、ここは残るような気がするよね、おー、うん、で近年の成績はあんまり良くないんだよね、うん、三馬が ね、うん、まあ、今年どうなるかわからないけども、それによってもあんまり考えないと思うよね、うんうん、やっぱ恩義を感じてると思うよ三馬はロッテに、うんうんうん、だからあんまりあの動きそうもない、ない。じゃあ一方西野投手は、まあ、西野は一発あるかもわからないよね、今年爆発したら、はい、まあ、昨年もそこそこ投げてるし、それ以上の成績が今年上げるようなことがあると、やっぱ他球団の評価というのは聞いてみたくなるよね。お、じゃあ可能性としてはあるかなと。そうだ、ね、踏んでる豊さんは、うん、さあソフトバンクですよ、うん、ピッチャーは2名、有原投手と石川投手、
有原はないだろう。有原はもう特別待遇でメジャーから帰ってきた時にファームじゃなくてソフトバンクに行って取ってもらってるわけだからさ、ここはやっぱこう、まあ、ビジネスってことを考えると分からんけどな。まあまあそうですね、分からないけど俺は心情的には残ってほしいと思う。そうでしょうね、うん。で石川投手です。石川は分からないね。分からない、うん、やっぱ手を挙げて評価を聞きたいっていうことはあるかも分からない、うんうん、あとはなんかまあ環境を変えて自分がもっと発揮できるところに、まあまあそうだな、はい、さあ甲斐選手です。甲斐はねもう他に行くイメージが全く分からないんだよ。生涯ソフトバンク、うん、ただ今年の扱い、はい、去年の甲斐がいて他にいるとしたら甲斐じゃなくて他を使えたがるような節もあったんだよね、はい、打てないということもあってし、だから今年の扱いによってもう居場所がなくなる可能性があったとしたら、でも追随するキャッチャーがいないんだよね。そうなんですよね、ここはね、ソフトバンクは、うん、で甲斐一択だと思うから、はい、それはもうソフトバンクは出てってもらったら大変なことになるけども、うん、でも甲斐がね他に行くっていうイメージが全くわからないんだよ。そうですね、うん、ソフトバンクで終わりそうで九州の人間だしさ、はい、これは宣言残留かなっていうような感じがするんだけど、ね、一旦上げるけれども残ると、はい、で牧原選手、牧原は可能性はあるね、うん、ポジション的にも出番、もうジョーカーと言われる、はい、でどこでもできるというね、だから評価を聞きたいんじゃないかなっていうような気がするよね、他球団がどう考えてるのかっていう。で他球団も接触してきそうな選手、まあそうだね、いてくれたらすごく助かる選手だからさ、うん、だから牧原っていうのは内野もできる外野もできるっていうユーティリティさもあるからね、はい、だからいてくれると本当に助かる選手だから可能性としてはなくはない、ね、うん、今のソフトバンクでは牧原選手ずっとその143試合っていうのは難しい、寝なし草というかさ、ポジションがやっぱこうね、いろんなとこが器用貧乏なんだよね、そうかそうか、だからそれだけにちょっと辛い思いをするかなっていう感じがするね。楽天ですけれども、はい、豊さん、まあ、酒井、はい、このピッチャーは欲しがるところはあるだろうね、うん、中継ぎとして、はい、やっぱ昨年なんかすごく良かったしね、だから可能性としたら手を挙げてどっか行くっていう可能性もなきにしもあらず。楽天はその場合はもちろん契約金なども、まあ、それは一応残ってもらうような交渉はするだろうけどさ、うんうん、でもより自分を高く評価してくれるところがあったとしたら、はい、いいかなっていうような感じがするよね。田中和樹選手は、いや出場手は出場してないもんなかなか、うんうんうん、だから他球団は取りにくいよねっていう意味でも残りそう、はい、さあ西武増田投手ベテランです。やっぱり動かないだろうなとは思うよね、うん、宣言残留というかさ、はい、FA を買い取るという西武がね、はい、まあ、そんな形かなというふうに思うよね、はい、さあそして日本ハム3選手ですけれども、うん、玉井投手、うん、なかなかちょっと厳しいよな、うんうん、ただ中継ぎとしたらシュートピッチャーだから、はい、なかなかまあまあ抑えられることはできるんだけどもさ、ちょっと線が弱いな、はい、FA という意味ではね、うん、じゃあ手上げなさそう。でも手上げたら取るところはありそうな感じがする。あ、そうですか。で人的保障も多分ないと思うから、はい、取りやすいっちゃ取りやすいよね。なるほど、うん、だそこをどう活用するかだよね、うんうん、そう石井選手、まあ、出場数が足りないな、はい、うんうん、そうか、江越選手俺たちの江越は、まあ、俺たちの江越は映らないでしょやっぱ新庄監督のもとでやった方が幸せだと思う。その方がね、うん、能力を引き出してくれると思う。引き出してくれそうですもんね、うん、とまあねちょっと駆け足で見ましたけれども、はい、まあ、FA はね常にねちょっと追っていくんで。そうですよ、そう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 、うん、まあ、昨年オフが結構ね FA で出ていった選手もいれば出るんじゃないかと思ったけど残った選手とか、まあまあそうだね、あのすごく動きがあったので。でもやっぱりこう市場的には厳しくなってきてるな。そんなには大きく動かないというかさ、そうか、うん、っていうふうには思うね、うんうん、まあ、あのシーズン入っても途中途中でこの FA の、まあそうだね、はい、話題はお伝えしていきたいと思います、はい。